演説会襲撃の失敗で極東龍河会のライフソース偵察。工事は順はい。前方を走行するダンプカーはライフソース車両と判明しています。見つからないように追跡を開始してください。これが問題の建設現場か。確かに怪しい感じがする。あれは工場じゃないですか。化学工場のようだけど。まさかあいつらあそこで麻薬を生成しようというんじゃ。自前で製造できるようになれば流通も販売も自由自在になる。そうか、それで極東龍河会はライフソースを目の敵にしてるんだな。あとは光点とライフソースのつながりだ。ターゲット車両と離れすぎています。このままでは見失う恐れがあります。ターゲット車両に接近しすぎています。このままでは気づかれてしまいます。ターゲット車両と離れすぎています。このままでは見失う恐れがあります。隊長、作業中の重機がこっちへ来ます。限界だな。退却する。
急がないとまずいぞ。よし、俺たちはかろうじてライフソース私有地から脱出できた。だが危機に陥っただけの会話あった。現場写真から建設中の施設は化学工場と断定できた。やはりこの施設は麻薬精製の工場なのだろうか。まだ確実な情報はつかめていないが、ライフソースが大きな鍵を握っているのは間違いない。いずれ彼らと戦う日が来るだろう。遺伝子工学の世界的な権威、アメリカのベルトリッチ博士が来日した。博士は絶対遺伝子なる新技術を発明、実用化されれば人類は新たな生物的段階へ踏み出すほどの研究なのだという。その博士が何者かに拉致される事件が発生する。事件を重要視した警視庁はブルーウィングに協力を依頼してきた。ベルトリッチ博士。なんだね君たちは。おとなしくしていれば何もしない。丁重におもてなししろと言われている。誰にだ、まさかイングマルか。遺伝子工学の権威ベルトリッチ博士が何者かに誘拐されました。博士はホテルを出ようとしていた時に何者かに拉致されたようです。本来は警察が管轄すべき事件ですが、犯行に武装車両が加わっていたとの情報もあり、我々が追跡に適任であると判断されました。至急博士救出に向かってください。博士が乗っていると思われる車両はグレーのワンボックスカーとの情報です。今回の任務ではすでに重火器使用の許可が下りています。しかし、博士に危害が及ばないように十分注意してください。以上です。誘拐。ベルトリッチ博士といえば、今や世界の注目の的だからね。研究成果を狙った犯行なのだろうか。
日本の威信にかけてゼガフィルも救出しなければ。ですが大変な任務です。相手はどんな組織なのかわからない。ああ、油断は禁物だな。博士の安全を確保することが何よりも優先だ。頼んだぞ。ブルーウィング出動。博士の所持していたカバンには発信機が付けられています。レーダー上には黄色いマーカーで表示されます。見落とさないように注意してください。ベルトリッチ博士が捕らえられていると思われる車両を発見。他に仲間と思われる車両はなし。博士の救出を開始する。ブルーウィング本部、了解しました。博士に危害が及ばないよう注意してください。本部よりブルーウィングへ。後方より急接近する不審車両を捕捉。現在データと照会中です。犯人グループの仲間かもしれません。注意してください。了解。
ト車両と離れすぎています。このままでは見失う恐れがあります。俺たちはベルトリッチ博士の救出に成功した。しかし誘拐犯は自決してしまったため、事件背景を洗い出すことはほぼ絶望的となった。そして怯えるようにつぶやいた博士の一言、ハイブリッドヒューマン。その言葉が何を指すのか今はわからない。だがその言葉を聞いた時から抑えられない胸騒ぎがうずき始めた。交点やライフソースへの捜査をよそに、新型麻薬の被害は確実に広がっていた。それは暴走族とて例外ではない。麻薬により抑制の効かなくなった若者たちは危険な行動レースに手を染め始めた。スピードマックス、そう呼ばれる米国仕込みの行動レースと我々ブルーウィングは戦うこととなる。スピードマックス。新東京湾沿岸の道路で暴走族が大集結、行動レースを行っています。現場にいるのはいずれも都内近郊各県から集まってきた暴走族のようです。彼らの間で近年スピードマックスなる違法レースが流行っており、新東京湾岸の道路がその舞台となっているようです。暴走族を一網打尽にするため我々も警視庁に協力することになりました。すでに警視庁は作戦を展開実行中です。我々も至急検挙に乗り出してください。了解。ところでそのスピードマックスというのは、もともとはスピードマックスというアメリカのグループが始めたレースで、レースに勝つためならどんな手段を取ってもいいという過激なレースなんだ。アメリカでは社会問題になるくらい大規模なレースになってるらしい。それを日本の暴走族が真似したんだ。そのグループの名前を取ってね。なるほど。しかも誰が出してるかわからないけど、レースに勝つと賞金がもらえるらしい。だから多くの若者が夢中になってる。お金に釣られた何も考えてない奴らが。その口ぶりだと随分と彼らのことを憎んでるみたいね。憎む？当たり前だろ。
多くの関係ない人が巻き込まれて被害を受けてる。そしてその怒りの矛先は健全なモータースポーツにまで及んでる。本当に車を愛している人は歩道でレースなんてしたりしない。奴らは車好きの仮面をかぶったただの暴徒なんだ。許せるはずがない。そうね、あなたの言う通り、彼らの行動は許されていいものではないわ。何も考えずにやっている人もいると思う。でも中にはいろんな悩みを抱えていたり、強い思いをぶつける場所がない、受け止めてくれる人がいない。そうした行き場のない心の吐け口として逃げ出した場所が単にそこだった。そういう人もいると思うわ。なら、そういう人たちを救ってあげるのも私たちの役目だと思うの。憎むばかりでは悲しいわ、私としてはね。彼らが犯罪行為を重ねていることは動かしがたい事実だ。彼らを更生させるのも全ては検挙したからだ。それが今俺たちにできることだ。ブルーイング出動。ターゲットは散退しています。レーダーで確認し順次検挙願います。
ターゲット車両と離れすぎています。このままでは見失う恐れがあります。逮捕した暴走族たちから驚くべき事実が判明する。彼らは単にスピードマックスを真似ていたのではない。アメリカの本家スピードマックスに直々に後押しされ、日本にもスピードマックスを広めようとしていたのだ。しかも背後にはあのコーテンが関わっているという。コーテンはライフソースともつながっている疑いがある。スピードマックス、コーテン、そしてライフソース、これらは一本の線で結ばれているのか。ただならぬ何かを感じずにはいられなかった。あ、ライフソースの捜査は連日のように行われ、度重なる幹部の逮捕により捜査は実を結びつつあるかに見えた。しかし取り調べは一向にはかどらず、勾留期限を迎えてしまう。捜査は暗礁に乗り上げてしまったのだ。そして予想だにしなかった任務が舞い込んできた。対立。警察から仮釈放されるライフソース幹部の護衛が今回の任務です。ライフソースは知っての通り、極東竜河会やその他の暴力団と対立状態にあり、以前の演説会の時のような襲撃がないとも限りません。幹部たちの乗っているパトカーをライフソース私有地まで護衛してください。まさかライフソースの護衛をするとはな。しかし腑に落ちない。なぜ俺たちが。私にもわからん。これは WSP 上層部の考えだ。オイラ型の考えなど我々の知ったことではないが、任務は任務だ。しっかりやってくれたのに。ブルーウィング出動。you
新車両には十分注意してください。罪深き者たちよ、黒い嵐に浄化されよ。松平、ブラックストーンはライフソース幹部を抹殺するつもりだ。させてはならん、阻止するんだ。了解。この俺に仕掛けようというのか。面白い。お手並み拝見といこうか、ブルーウィル。護衛車両から離れすぎです。このままでは見失ってしまいます。新車両には十分注意してください。罪深き者たちよ、黒い嵐に浄化されよ。松平、ブラックストーンはライフソース幹部を抹殺するつもりだ。させてはならん、阻止するんだ。了解。この俺に仕掛けようというのか。面白い。お手並み拝見といこうか、ブルーウィル。
やるじゃないか。少し見くびっている。今日のところはお前の勝ちだ。待て、逃げるのか。俺の名はオーファン、ブラックストーム隊長オーファンだ。世に悪がいる限りまた我らも存在する。犯罪者は我々の手で処刑する。またいずれ会えるだ。さらばだ。待て。犯罪者は我々の手で処刑する。オーファンと名乗ったブラックストーム隊長は堂々とそう言い放った。悪を裁く死刑囚だ。そんなあってはならない。しかし車両や武器、彼らの装備はとてもただの死刑囚団とは思えない。何か抗いがたい大きな力が動いているのかもしれない。オーファンの声を思い出すたび、俺の胸は騒ぎ立つ。ブラックストームとは一体何者なのだろうか。一度は暗礁に乗り上げたライフソースの捜査、ついに決定的証拠の入手に成功する。警視庁は強制捜査を決断。 WSP と合同で本拠地突入を計画する。対するライフソースは信者を集め、徹底抗戦の構えを見せていた。決戦が今まさに始まろうとしていた。命散って、愚かな官権どもめ、我らの理想郷を理解できんとは。いかがなさいますか。我々が屈するということは、あのお方の顔に泥を塗ることになる。見てはならん。退けるのだ。ライフソース逮捕となる決定的証拠を入手しました。今回の任務は、ライフソース代表の身柄拘束とライフソース私有地の制圧です。任務は警視庁との合同捜査となります。警視庁は私有地へ続く林道の確保を行い、我々は私有地内の妨害車両の排除、私有地の制圧を行います。ライフソース側も徹底抗戦の構えを取っているので、いずれも敵の工事車両や武装車両による激しい反撃が予想されます。皆さん気をつけてください。以上です。どうかしましたか隊長。気になることがあってな。気になること？ブラックストームだよ。連中の動きが気になってな。奴らにとってもチャンスだから、何か仕掛けてくるかもしれない。
今回は共通の敵ということもあり、敵対するようなことはないと思うが。正体がわからないだけに不気味です。初めて彼らが現れた日から今まで、あらゆるデータにアクセスし。またハッキングしたのか。情報が欲しい時ですから、やむを得ません。あらゆるデータにアクセスし調べましたが、ほとんど情報は得られませんでした。そうか、残念だな。ですが、WSP の機密事項にアクセスして分かったことが何点かあります。まず一つは、彼らの車両が WSP 車両と同じ工場で作られたという。もう一つは、WSP 車両の試作モデルに酷似しているということです。あとは、この僕でさえアクセスできないデータが、WSP の機密事項に存在していることくらいですね。どういうことだ？盗まれたのか？わかりません。ですが、その程度のことで機密事項に分類されるでしょうか。それに盗まれた時点で私たちに取り戻すよう指令が下されるのでは。大体試作車両の話なんて初耳だぜ。何か WSP と関連があるのか。ブラックストームのことは心配しても仕方がない。今は任務のことに集中だ。頼んだぞ。これで決着をつけるんだ。ブルーウィング出動。警視庁は林道の確保に失敗。ライフソースの襲撃に気をつけてください。この車両は。ブルーウィングより本部へ、私有地内へ侵入開始。これよりライフソース代表の捜索を開始する。ブルーウィング本部、了解。敵の防衛車両に気をつけてください。
なんだ。罪深き者たち、黒い嵐に浄化されよ。貴様はオーファン。苦戦しているようだな、ブルーウィング。進歩のない奴らだ。奴らは俺たちの共通の敵でもある。今回は力を貸してやろう。なんだと？俺とお前らで力を合わせれば倒せない相手ではない。しかし悩んでる時間などない。来るぞ。やれるのか。聞いちゃいない。いいかよく聞け。俺が奴の動きを止める。その間に攻撃を仕掛けろ。チャンスは一度きりだ。いいな。何？前はこんなことが。待ってくれ。あんたは、あなたはロバート隊長なのか。ロバート、そんな男のことは知らんな。俺はブラックストームのオーファン。悪を裁くため地獄から現れた男。それだけだ。さあ行くぞ。待ってくれ隊長、まだ話は。ロバート隊長、あなたという人は。隊長の行動を無駄にするわけにはいかない。総攻撃を仕掛けるぞ。了解。了解。撃破した。